将棋、故天野隆前社長の御霊に慎んで深い哀悼の心を弔意を差し上げたいと存じます。期限は61歳という若さで、本年8月8日ご自宅の最も好ましいあの大水槽の前のお部屋でご家族に囲まれてのお互い部屋を受けたまっております。まさに人も羨む大往生であったと存じますが、84歳という高齢な私にとりましては誠に将来に限りない大きな期待を寄せていた我が息子に思いがけなくも突然に先取られたという本当に残念でたまらない悲しい心境でございます。私でさえ耐えられない寂しさに口ひしがりおりますと、奥様をはじめご主人様、お嬢様方、またご親族の方々のお嘆きのご心情はいかばかりと拝察申し上げていただきございます。ここに心よりお読み申し上げます。しかしながら天野隆さん、きれいに私どもが幾百人集まろうと不可能な大使を大事業、それも多岐にもなって成し遂げ、一例では写真家として終末な遺産を表され、地球を描く世界全体三大花瓶文芸のその美しさとその保護の重要さをたびたびの古典写真展によりまして訴え続けてまいられました。また他方では世界水草レイアウトコンテストを企画主催され、水草をはじめ自然界の生物の多様性の大切さを自社のアクアジャーガーの資料が各社の雑誌の世界に向けて発信してこられました。なお、その他のご研究のいろいろな成果はありませんが、誠にマイクに挑むものもないわけでございますが、その間、世界に育てようと思ったするという、全世界のアクアリストが参加できる道を開かれてまいりました。その土台となりました第1回世界水草サミットをこの新潟の本社において世界の沼田の水草生物の関係者と参加を経まして行った日の感動は特に忘れることができません。全世界の水草業界が一つにまとまり始めた瞬間でございました。世界中のあれがこのような大きな巨大な影響を立てて実行できるでしょうか。これこそが天野隆ならではの発想である大技でございました。その後2001年には第1回世界水草レイアウトコンテストが開催され、昨年では64カ国参加出品数2010数点に及ぶ巨大なコンテストまで発展いたしました。この事業一つを見ましても、記念の大きな友愛の心と地球規模の支援国の精神に全世界が強く共感を示したのでございます。そしてさらに、ポルトガルのリスボン水族館も世界にあまたある立派な水族館の流れに世界第一の名を名指しされたのは、ひとえに記念の天野隆さんの並外れの才能を見ることはありません。しかしながら、記念は胃の全摘に手術の後、さらに癌細胞が転移に悪化し、
医師から寿命の限界を告知された身でありながら、それを成し遂げられた精神力と行動力は死を前にして広むことなく大事に向かい突き進み、それを見事に果たし成し遂げられた男の中の男と申し上げます。それだけではなく、日本武士と死を覚悟で成し遂げた武士と鏡と申しますと、貴殿の高邁な精神も努力も大きさ、そして一方では小さな生物を愛し、大自然の多様性を美しく表現して世界の人々に悪いの心を通し、友愛の心を広げようとする尊い精神を残された私たち、すべてが大切に引き継いでいかねばならない司法でございます。天野隆子も、隆子も本当にご苦労様でございました。貴殿から教えられた幾百万人の世界の仲間の人たちが、必ずやその尊い志を今日よりして永遠に引き継いでいくでありましょう。今はただ英雄天野隆子のご霊言に立って大いなるご冥福をお祈り申し上げるばかりでございます。どうかごゆっくりとお休みください。そのようにお祈りするばかりでございます。そして心からありがとうございましたとお礼を申し上げます。さようなら。天野隆子もまたいつかどこかで会う日まで、平成27年9月28日とも山崎瑞穂、山田宏、小竹勘平、そして審査員一同以上でございます。ご清聴ありがとうございました。